さん、本日はボートレース下関 G1 第62回中国地区選手権へご来場いただきまして誠にありがとうございます。さあ、ただいまのお時間、こちらのステージでは福岡支部の小野聖奈選手をお迎えしてのトークステージでお楽しみいただきたいと思います。さあ、それでは早速ご登場いただきたいと思います。皆さん大きな拍手でお迎えください。小野聖奈選手です。さあ、よろしくお願いいたします。皆さんご存知かと思いますが、自己紹介しておきます。はい、福岡支部の4530番小野聖奈です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。いつも元気いっぱいですね。ありがとうございます。今日は、ね、天気も良くて気分もいいですか。はい、そうですね。あったかくてボートレース日和ですね。本当、はい、私は寒い寒いと思ってたんですけど、でも汗、はい、走ってきたわけじゃないですよね。あ、ちょっと気持ちは焦ってました。間に合うかなみたいな、ドキドキしてました。本当にね、一旦機到着してくれたんですけど、はいはい、まあね、間に合ったから良かったですね。そうですね、はい。じゃあ、まあ、小野選手、つい先日芦屋で開催されてました、はい、九州地区戦終わったばかりですけども、はい、地区戦いかがでした。そうですね、地区戦は今まで準優に乗れたことがなかったんですけど、初めて準優まで行けて、まあ、でもちょっと準優がスタート遅れてしまったんで、そこはまあ、原因も分かったんですけど、うん、反省してまた次頑張りたいと思います。そうですか。まあ、その地区戦も含め、まあ、今日ね、ドリーム戦に出場する6選手も聞いたんですけど、2019年、はい、どんなスタート切れてますか。そうですね、お正月レースはもうちょっと悔しかったんですけど、はい、まあ、でも浜名湖の女子戦で優勝することができたので、まあ、もう少し優勝戦乗りたいですけど、うん、まあ、1個勝てたんでいいスタートが切れたかなとは思います。はい、まあ、1年の初め1月のうちに1つ勝てたってほっとしてます。そうですね、はい、1号艇で勝てたんでほっとしました。うん、やっぱりどうですか、優勝したいっていう気持ち、どんどん賞金稼いで年末に向けてみたいなのはもう1月から気持ちは始まってます。そうですね、うん、はい、またゼロからのスタートだったんで、うん、気を抜かず、はい、頑張りたいと思ってます。まあ、そうですけども、どうですか、こう、まあ、いろんなレースあります。今回こちら、ね、下関でも中国地区戦開催されてますが、地区戦と他のレースって何か違います、はい、気持ちの、九州のメンバーが、うん、すごい先輩たちが集まるんですけど、はい、本当に丘の上は和気あいあいとしていて、団らんスペースみたいなのがあるんですけど、そこに行ったらもうみんな面白いんで、うん、もうこっちまでも楽しくて話聞いてるだけで面白いですね。そうですか、はい、何が一番面白いですか。それはもう西山さんでしょ。もう本当に腹筋が痛くなるぐらい笑わせてくれます。いつも西山選手って常に面白いですよね。常に面白いです。何ですかね、何ですかね。もう面白いことしか考えてないんじゃないですか。そうですか、はい。真面目、あ、逆に真面目な面を見るときあります。西山さん、あります。それ今まで2回ぐらい見たことあります。2回だけ、はい。いつも知りたい。1回目がまだ西山さんがヤング戦を走ってる、ウエスタンヤングの打ち上げで、うんうんうん、なんかすごい真面目な話してて、あ、レースの時じゃなくて打ち上げ、打ち上げです。レース上で、はい、真面目な質問しても本当冗談で返されるんで、ちょっとお酒が入った時に、今、ちょっと仕事の話したら、うん、すごい真面目に話してくださったんで、熱く語ってくれた、はい、それが1回目。そうですね。もう1回は、もう1回は練習の時ですね、うん、はい。まあ、練習も基本ふざけてるんですけど、他の上では、正解の上ではちゃんとしますよ、うんうん、けど、はい、練習の時はいろいろ考えて取り組んで、口では面白いこと言いますけど、うん、やってるんだなっていうのは感じました。なるほど、はい、まあ、そういうところもあるからね、慕われてるんでしょうね。はい、
練習の話出ましたけど、宇野さんは練習好きですか？練習、はい、好きです。そうですか。最近はちょっと寒いんで、びしょびしょになるんで、行ってないですね。そうですね。忙しいし。忙しいし。はい、そうか、ずっとね、レース続いてますもんね。そうですね、最近はちょっと行けてないですね。まあ、年末からずっと続いていると思いますが、はい、なんかちょっとホッとする瞬間とかはあったりしたんですか？はい、あの2月は少しお休みが多いんで、うんうん、まあ、ちょっと近場に旅行とか、あら、いいですね。まあ、みんなでご飯食べに行ったりとかは、うんうん、まあ、はい、できてるんで、ちょっと休めました。あ、じゃあちょっとリフレッシュできました？はい、はい、やっぱりそのリフレッシュっていうのは旅行とかですることが多いですか？そうですね、旅行に行って、まあ、観光とかもちょっとするんですけど、うん、ゆっくり温泉とかに行くことが多いですね。その一緒に行くメンバーは選手が多いですか？はい、選手とか家族とか。ああ、はい、いいですね、はい、選手と行く場合、どなたと仲いいとかありますか？旅行は結構いろんな人と。あ、そうですか、はい、幅広く。そうですね、同志部もそうですし、うん、まあ、気が近い、うんうん、人とか後輩とか、うんうん、めちゃくちゃあの大人数で行ったりするんで。あ、そうですか。最大何人ぐらいで行ったことあるんですか？15人ぐらいですかね。まあまあですね、はい、まあまあ覚えてないですけど。え、それは、はい、みんなでじゃあここに集合してその目的の場所に行きましょうみたいな感じで15人みんなでドロドロっと移動するんですか？それとも目的地に集合？レース終わりに行くことが多いですね。もうそのまま後泊して、うん、そのままみんなで行くぞみたいな。打ち上げも兼ねてきた。あ、そうですね、はい、それは楽しそうですね。めっちゃ楽しいです。お酒も飲む派？はい、飲みます。爽やかに、はい、飲みますって言ったけど、まあまあ飲みそうですよね。好きですね、お酒は。はい、お好きな方多いですけども、はい、何味のお酒の種類が好きですか？ビールが好きです、うん、あと、ダッサイ。山口だしね、はい、めっちゃ美味しいですね。美味しいですね、はい、飲んでますか？たまにしか飲まないです、ダッサイは。なかなかね、で、はい、手に入らないですもんね、はい、でも手に入れば飲んでると。はい、そうですね。あ、じゃあ日本酒もいける口なんですね。日本酒好きですね。ほー、はい、どれくらい飲みます？時間ですか？まず時間聞いてみましょう。時間は、うん、あの、この間の畜産の時代は、みんなで12時間ぐらい飲んでます。12時間？終わって、畜産終わって、まあ、5時ぐらい、はい、6時ぐらい、5時から5時まで、5時から5時まで、はい、来ましたね。12時間ですね、はい。脱落する人は出てこないんですか？脱落っていうか、もうみんな家が遠いんで、うんうん、まあ、どんどん地元に帰っていきながらそれぞれ解散するみたいな感じで、最後はもう3人ぐらいで。あ、最後に残ってた3人はちなみに誰ですか？あの同期の古澤光之と、うん、あと先輩の篠崎仁さん、3人で。飲むのが好きそうな2人ですね。あとカラオケとかも本当に楽しいんで、あら、3人でめちゃくちゃ盛り上がりました。そうなんですね、はい、カラオケ結構、はい、いける口ですか？めっちゃ歌います。お、例えば何歌います？例えばですか、歌いたいのは、あの最近米津玄師、うん、歌いたいんですけど、うん、ちょっとあの暗い感じになってしまうんで、はい、あの、はい、まあ、みんなが知ってるモーニング娘。とか、うん、あ、なるほどね。あの盛り上げる歌を歌います。そこは先輩たちもね、盛り上げようと空気読んだりしながら。そうですね、はい。優しい。そうなんだ。え、はい、ちなみにその最後まで残った3人、はい、篠崎仁志選手、古澤選手なんかはどんな歌うんですか？はい、嵐が多いですね。嵐、なるほどね。めっちゃ嵐歌ってます。へ、嵐好きなイメージはなかったですけれども、はい、活動休止のニュースを受けてですかね。そうですね、いや、もう前から。あ、そうなんですか。はい、軽快な嵐ですかね。そうですね、本当、はい、今人数足りない、ね、足りないけど、足りないけども、じゃあお二人は嵐を歌われて、はい、
歌、自分の中での採点でいくと上手い方ですか？あのその時の調子によりますねお酒飲みすぎたらちょっと声が枯れてくるんで、あと苦しくなって歌えないんですけど、まあ、調子がいい時は、70点ぐらいですかね。あ、でもいい点数じゃ結構自信はある派なんですね。あの声量には自信あります、はい、そこね、はい、そこはもう皆さんこのトークショーを見てても気づいてると思います声量はありそうだなっていうのは、声の大きさは負けませんなんかそういう時点数も出して楽しむ派ですか、そういうのはなくしてただただ楽しむ派ですか？ただただ楽しむ派ですね。なるほどね、はい、飲んで歌って、はい、まあストレス発散して、はい、いいじゃないですか。ストレス、ノーストレス、はい、今はそうですね、ストレスはないですね。お、はい、楽しんで毎日、はい、レース上も、まあ、失敗とか反省とかはありますけど、うん、それをまあ自分でしっかり、反省して、うん、まあ、次につなげようっていうポジティブに考えようと思ってます。はい、例えば、まあね、この間の畜生のことも反省はしましたというお話はされてましたけども、はい、もう具体的に先輩とかとお話聞いて反省していく感じですか、自分自身の中で。自分自身の中でですね、先輩にももちろん聞きますけど、うん、やっぱ自分自身の中で反省して気づいた方が身になると思うんで考えます。それは結構じっくり長い時間をかけて、それともなんかよしと思います、もう次の日の朝には切り替えてるんで、うんうん、なるほど、はい、切り替え早いですね。切り替え早いと思いますじゃあもうレースで、例えば前半のレースで何か失敗があったとしても後半レースには持ち越さない、はい、持ち越さないです。おお、はい、じゃあ前半レースのことは気にせずに小野選手を勝っていいというわけですね、はい、そうですね劇的に良くなってるかは、その中2レースとかだったらちょっとエンジン的には分かんないですけど、はいはい、気持ち的にはもう切り替えてるんで、うん、はい、前半ダメでも後半頑張ります、はい、さあまだまだお話聞きたいところなんですけれども、この回のトークショーちょっとそろそろ5時間迎えたようでございますので、最後にあのレースの時に小野聖奈、このコメントが出てる時とかこういう時は変えたよというのを教えてもらって、この回のトークショーを締めたいと思いますが、コメントはもう嘘はつかないんで、うん、正直にコメントするんですけど、うん、新聞やあのその上部のインタビューとかは、はい、展示タイムが出てて、うん、一周とか回り足とかも出てったらいいと思います。なるほど、はい、ぜひそういう時には買ってください。はい、というわけで、この回のトークショーそろそろお時間でございます。さあ、小野聖奈選手にもう一度大きな拍手をお送りください。